安定した生活ができる。この業界の職人さん、作業員さんたちって日給月給とかいうシステムが多いかと思うんですが、当社の場合は働いた日数というよりは月給制にして、頑張った分は夏と冬ボーナスで皆さんに還元しています。安定しているっていう面でもう一点は、得意先が非常に安定した企業であるってことです。大手有料の建設会社、あと地元の有料ゼネコンさん等がお客さんです。